さっき私の調合した薬を飲んだからもう大丈夫よ。さあもう一杯飲んで楽になるわ。さあちゃんと目が覚めたら私の部屋に連れてきてちょうだい。あとは任せるわ。了解。僕はどうしてベッドに？都合の悪いことは忘れるに限るよ。え？君はオロチマル様とのツーマンセルの極秘任務に失敗した。いいね。自分が忍者だってこと。ああごめんごめん、ちょっと確かめたくってね。そう、私がオロチマル。そしてあなたの親。僕の親？そうよ。あなたは私にとって特別なの。この男は他人の記憶を奪う能力を持つ忍び。奪った記憶は己のものとしてストックする。美月、あなたはこの男に記憶を奪われたのよ。元に戻すにはこの男を捕らえ今までの記憶を植え直すしかない。ちょっと待って。ならその前回の任務ってので僕とあなたがこの男と接触したのは何のため？オロチマルって言いましたよね。任務で僕と一緒だったならあなたこそ記憶を改ざんされているかもしれないじゃないか。前のあなたなら私が伝説の三人と知ってる。私がその程度の忍びじゃないことも。特別だって。あなたはこの私の子供なのよ。今は忘れてしまっているだけ。私はあなたが愛おしい。僕はただ自分が何者か知りたいだけなんだ。それも私についてくれば解決することよ。